小ガモは、カモモクカモカマガモ族の鳥類の一種で、カモの仲間。日本語における命名由来は、小型のカモの意であるが、本校で扱う小ガモは、形容や総称ではなく、生物種である。小ガモのオスと、メスアーノスクレカ体長34から38センチメートル。翼体長58から64センチメートル。オスの方が、やや大きい。 ドバとより一回り大きい程度で、日本産化モ類の中では最小種の一つ。オスは頭が栗色で、目の周りから後首にかけてが暗緑色。体は灰色で、側面に横方向の白線が入る。下尾ずは黒く、両側に黄色い三角のブチがある。翼は暗褐色だが、翼鏡は緑色。くちばしと足は黒い。メスは全体に、 褐色で黒か色のブッチがある。下尾筒の両脇は白い。オスと同様に緑色の翼鏡が見られる。非繁殖期には、故障、池、河川、干潟などに生息する。淡水域に多い。越冬の終盤である2月末3月に津街を形成し、繁殖地へ渡る。津街を形成する前の11月から1月頃には、オスはメスに対して盛んに、 ディスプレイ行為を見せる。繁殖期には河川や湿地の周辺の草地などに生息する。植生は植物食で河川や湖床などの水面から届く範囲の藻や水草などを食べる。夜間に再食することが多い。オスはピリピリ、メスはクーエクーエなどと鳴く。繁殖形態は乱生。メスは草地の地上に巣を作り、四月下旬、七月上旬に、 平均8個産卵する。卵の平均サイズは4 5 × 3 3トルである。卵は放卵開始から21から23日で孵化する。他の多くのカモ類と同様に放卵、育数はメスのみで行う。ヒナは26から30日程度で親から独立する。ユーラシア中部、北部及び北米大陸中部、北部で繁殖する。は ヨーロッパ南部、北アフリカ、中近東、南アジア、東アジア、北アメリカ中部から南部へ渡り越冬する。日本では冬鳥として全国に飛来する。全国で普通に見られ、市街地の河川や公園の池などでも観察される。中部地方以北の高原や北海道の出現では、ごく少数が繁殖している。カモ類の中では、冬の渡りが早く、 また春の渡りが遅めである。越冬中は群れで生活し、関東地方では9月頃から4月頃にかけて見ることができる。アメリカ子ガモマガモ同様に食用にされる。味はマガモに勝るとも劣らないと言われるほど優れているが、体の大きさがマガモよりずっと小さく、取れる肉の量が同種の1、4程度であり、それゆえに狩猟の獲物として狙われる機会も少ない。 マガモやカルガモと比べて警戒心も強く人の姿を察知するとすぐに逃げ出す。ありがとうございます。